長かった秋季キャンプもいよいよ最終日。今日は午前中だけの練習ではあったんですが、選手たちは最後の1分1秒まで一生懸命汗を流していました。来シーズン、長谷川コーチから背番号24を引き継ぐ栗原選手は、今日もその長谷川コーチに見守られながらのバッティング練習。その横ではリチャード選手がフリーバッティングで素晴らしい打球を飛ばし、見事な柵越え。その他にもバッティングに定評のある野村選手や、守備のスペシャリストになれる逸材川原田選手の台頭など、多くの若鷹が成長、充実のキャンプとなりました。そして練習後は選手を代表し、栗原選手が締めの挨拶を行いました。今シーズンホークスは4位という嬉しい結果に終わりました。やはりバンクホークスというのは強豪軍団でないといけないと思います。そのためにも来年リーグ優勝、そして日本一というものを必ず取らないといけないと思います。来シーズンは藤本監督、そして柳田キャプテン、栗原キャプテンのもと、シーズンがスタートします。勝手ながらキャプテンを務めさせていただきます。一人が責任と自覚を持ち、来年の2月1日に少しでも終わった姿を見せられるように、この2ヶ月頑張っていきましょう。それでは本締めで締めたいと思います。いきます、よーっ、お願いします。このキャンプ、点数をつけるとしたら、はい、1点満点中何点になるでしょうか。そうですね、80点ぐらいですかね。はい、みんな元気、まずは元気にやってくれたっていうのはあったし、僕の見てる限りではその若い選手がね、目の色を変えて、こう世代交代に向けてなんとか一軍に食らいついてやるぞっていうようなね、そういう気迫っていうものがね、見えてきたような気がします。MVP を挙げるとしたら、一人ってなかなか難しいですけど、まあ野手、まあ、だったら栗原かな。やっぱり栗原っていうのは特に今年一軍でね、1年間頑張って、でこの秋のキャンプね、完走しましたからね、そういう面じゃ元気もあったし、一番いいお手本になったのかなっていうところで、野手の MVP は栗原。栗原選手は先ほどあの副キャプテンっていう話も、いや勝手に言ってるだけです。はい、まあ、そのつもりでやってもらえればありがたいですね。はい、今年4位だってね、この秋季キャンプ約1ヶ月近くできたんですけど、まあ、来年はねこの秋季キャンプが短くなるようにということは、やはり、ね、ペナントレースで優勝、そしてシリーズに出れるようにね、選手、コーチ全員でね、掴み取りに行きたいと思います。